休憩前に引き続き会議を開きます。この際、欠員となりました常任委員長の選挙を行います。常任委員長の選挙の手続きにつきましては、議長選挙の例によることとなっております。まず、内閣委員長の選挙を行います。投票は無名投票でございます。議席に配布してあります無名投票用紙に、被選挙人の氏名を記入して、白色の木札の名紙とともに、ご登壇の上、ご投票を願います。指名転校を行います。吉良よし子君、又市誠二君、山本博君、横山真一君、辰巳幸太郎君、吉田忠智君、川野義弘君、佐々木さやか君、倉林明子君、福島瑞穂君、矢倉克夫君、杉久武君、堀井巌君、田村智子君、上智子君、石川博隆君、新妻秀樹君、平木大作君、若林健太君、高貝恵美子君、二比宗平君、大門美吉君、秋野幸三君、竹谷敏子君、若松兼重君、中西祐介君、熊谷豊君、大家聡君、井上聡君、小池晃君、浜田正義君、山本かなえ君、谷合正明君、磯崎陽介君、愛知二郎君、岡田博君、市田忠義君、山下良樹君、荒木清弘君、山口夏夫君、魚住雄一郎君、西田誠君、長澤弘明君、林芳正君、山本一太君、森雅子君、藤川正人君、中原弥一君、磯崎義彦君、赤石清美君、上野美智子君、前立昌司君、三木徹君、三宅慎吾君、宮本修二君、森谷博君、山下雄平君、馬場誠志君、羽生田隆君、二之湯武志君、長峰誠君、中泉松次君、長谷川岳君、三原純子君、渡辺武之君、江島清君、赤池正明君、井原匠君、石井正弘君、石田正弘君、石井純一君、宇都隆君、岩井茂樹君、石井博夫君、青木和彦君、丸川珠代君、山田敏夫君、丸山和也君、水落俊英君、関口正和君、野上幸太郎君、藤井元幸君、有村春子君、北川一生君、小泉昭夫君、末松信介君、岩木光秀君、江藤誠一君、瀬古広重君、松山正治君、金子源次郎君、鶴穂洋介君、橋本聖子君、岸光一君、山本純三君、吉田博美君、脇正志君、牧野隆夫君、福岡貴丸君、堀内恒夫君、山本太郎君、谷良子君、吉川優美君、山田修二君、渡辺美希君、糸数恵子君、朱浜亮君、豊田敏郎君、道子茂君、柘植義文君、滝波博文君、滝沢求君、
高橋克典君、太田房江君、大野安忠君、北村恒夫君、大沼瑞穂君、古賀雄一郎君、上月良介君、酒井康之君、島田三郎君、古川俊治君、西田昌司君、塚田一郎君、石井みどり君、島尻愛子君、佐藤正久君、佐藤信明君、佐藤ゆかり君、伊達忠一君、岡田直樹君、宮沢洋一君、中川正治君、二之湯聡君、野村哲郎君、松村義文君、松下新平君、溝手健生君、柳本拓司君、武見敬三君、山崎努君、山谷恵理子君、北村義雄君、失礼しました、木村義雄君、小坂健二君、河池義忠君、尾辻秀久君、中曽根博文君、森本真司君、磯崎哲司君、石上俊夫君、浜野義文君、安井美佐子君、小西博之君、石橋道弘君、大野元弘君、西村正美君、徳永恵里君、高野幸次郎君、斉藤義孝君、田代薫君、難波昌司君、江崎隆君、有田義夫君、島村大君、野田国義君、金子陽一君、風間直樹君、牧山博恵君、大島楠夫君、相原久美子君、林久美子君、片山さつき君、小立元幸君、大久保勉君、白新君君、足立信也君、藤本裕二君、水岡俊一君、津田弥太郎君、井ノ口邦子君、小林正夫君、藤田幸久君、大塚康平君、福山哲郎君、櫻井充君、益子照彦君、ナタニア正義君、山東明子君、山崎正明君、越石東君、小川克也君、直島正幸君、上本美恵子君、田中直樹君、畑雄一郎君、郡司明君、新場和也君、浜田和幸君、和田正宗君、渡辺道太郎君、清水孝之君、平野達夫君、井上義行君、薬師寺道夫君、藤巻武志君、吉川沙織君、新井博之君、山田太郎君、藤巻幸夫君、木間光夫君、蓮舫君、広田はじめ君、藤末健三君、山口和幸君、真山雄一君、東徹君、柴博和君、加藤俊之君、柳沢光義君、柴田匠君、中西健二君、松田幸太君、中野正史君、室井邦彦君、小宮山義治君、小川敏夫君、長浜博之君、川田隆平君、幸田邦子君、寺田助史君、中山京子君、前川清重君、北沢利美君、柳田実君、前田武君、
枝さつき君、水野健一君、小野次郎君、江口克彦君、松沢重文君、片山虎之助君、投票漏れはございませんか。投票漏れはないと認めます。投票箱閉鎖。これより開票いたします。投票を3時に点検させます。
票総数236、名詞の数236、投票の過半数119、山東昭子131、水岡慎一君105です。投票の結果を報告いたします。投票総数236、名詞の数もこれと符合いたしております。本投票の過半数は119票でございます。山東昭子君131票、水岡俊一君105票。よって山東昭子君が内閣委員長に当選されました。しばらくお待ちください。次に経済産業委員長の選挙を行います。投票は無名投票でございます。議席に配布してあります無名投票用紙に被選挙人の氏名を記入して、白色の木札の名詞とともにご登壇の上ご投票を願います。指名点呼を行います。吉良よし子君、又市誠二君、山本博君、横山真一君、辰巳幸太郎君、吉田忠智君、川野義弘君、佐々木さやか君、倉林明子君、福島瑞穂君、矢倉克夫君、杉久武君、堀井巌君、田村智子君、上智子君、石川博隆君、新妻秀樹君、平木大作君、若林健太君、高貝恵美子君、二比宗平君、大門美紀君、秋野幸三君、竹谷敏子君、若松兼重君、中西祐介君、熊谷豊君、大家聡君、井上聡君、小池晃君、浜田正義君、山本かなえ君、谷合正明君、磯崎陽介君、愛知二郎君、岡田博君、市田忠義君、山下良樹君、荒木清弘君、山口夏夫君、魚住雄一郎君、西田誠君、長澤弘明君、林義正君、山本一太君、森雅子君、藤川正人君、中原弥一君、磯崎義彦君、赤石清美君、上野美智子君、舞立昌司君、三木徹君、三宅慎吾君、宮本修二君、森谷博君、山下雄平君、馬場誠志君、羽生田隆君、二之湯武君、長峰誠君、中泉松次君、長谷川岳君、三原淳子君、渡辺武之君、江島清君、赤池正明君、井原匠君、石井正弘君、石田正弘君、石井純一君、宇都隆君、岩井茂樹君、石井博夫君、青木和彦君、丸川珠代君、山田俊夫君、丸山和也君、水落俊恵君、
関口正和君、野上幸太郎君、藤井元幸君、有村春子君、北川一生君、小泉昭夫君、末松信介君、岩木光秀君、江藤誠一君、世耕弘成君、松山正治君、金子源次郎君、鶴保陽介君、橋本聖子君、岸光一君、山本淳三君、吉田博美君、脇正志君、牧野隆夫君、福岡貴麿君、堀内恒夫君、山本太郎君、谷良子君、吉川優美君、山田修二君、渡辺美希君、糸数恵子君、朱浜亮君、豊田敏郎君、道子茂君、柘植義文君、滝波博文君、滝沢求君、高橋克典君、太田房江君、大野安忠君、北村恒夫君、大沼瑞穂君、古賀雄一郎君、上月良介君、酒井康之君、島田三郎君、古川俊治君、西田昌司君、塚田一郎君、石井みどり君、島尻愛子君、佐藤正久君、佐藤信明君、佐藤ゆかり君、伊達忠一君、岡田直樹君、宮沢洋一君、中川正春君、二之湯聡君、野村哲郎君、松村義文君、松下新平君、溝手健生君、柳本拓司君、武見敬三君、山崎努君、山谷恵理子君、木村義雄君、小坂健二君、河野池義忠君、尾辻秀久君、中曽根博文君、森本真治君、磯崎哲司君、石上俊夫君、浜野義文君、安井美佐子君、小西博之君、石橋道弘君、大野元弘君、西村正美君、徳永恵里君、高野幸次郎君、斉藤義孝君、田代薫君、難波昌司君、江崎隆君、有田義夫君、島村大君、野田国義君、金子陽一君、風間直樹君、牧山博恵君、大島楠夫君、相原久美子君、林久美子君、片山さつき君、小立元幸君、大久保勉君、白真君君、足立真也君、藤本裕二君、水岡俊一君、津田弥太郎君、井ノ口邦子君、小林正夫君、藤田幸久君、大塚康平君、福山哲郎君、櫻井充君、益子照彦君、ナタニア正義君、山東明子君、山崎正明君、越石東君、小川克也君、直島正幸君、上本美恵子君、田中直樹君、畑雄一郎君、郡司明君、新馬和也君、浜田和幸君、和田正宗君、渡辺道太郎君、清水孝之君、平野達夫君、井上義行君、薬師寺道夫君、藤巻武君、吉川沙織君、新井博之君、山田太郎君、藤巻幸夫君、木間光夫君、
蓮舫君、広田はじめ君、藤瀬健三君、山口和幸君、真山雄一君、東徹君、柴博和君、加藤俊之君、柳沢光義君、柴田匠君、中西健二君、松田幸太君、中野正史君、室井邦彦君、小宮山義晴君、小川敏夫君、長浜博之君、川田隆平君、幸田邦子君、寺田助史君、中山京子君、前川清重君、北沢利美君、柳田実君、前田武志君、枝さつき君、水野健一君、小野次郎君、江口克彦君、松沢重文君、片山虎之介君、投票漏れはございませんか。投票漏れはないと認めます。投票箱閉鎖。これより開票いたします。投票を3時に点検させます。
236です。236。北川一成君131。大久保勉君投票数が236。みんなちょっと待ってね。これぞ236、119、131、135です。投票の結果を報告いたします。投票総数236票、名詞の数もこれと符合いたしております。本投票の過半数は119票でございます。北川一成君131票、大久保勉君105票。よって北川一成君が経済産業委員長に当選されました。これにて休憩いたします。